ここまであるともう軒下っていうのかな、はい、家でいうで雨とか降っても全然平気だし、僕今ここいますけど今日結構天気いいんですけど全然暑くないですもん。まあまたこれ31とか28と全然違いますね。ああこれシャワー、はい、シャワーだけの完全のシャワールーム。そして僕今座りましたけど、まだ隠し部屋が、はい、隠し部屋ありますので、隠してんですね。はい、皆さんこんにちは。カジ社公式 YouTube チャンネルカジムービーの安藤です。いつもご視聴ありがとうございます。三島マリーナさんにお邪魔してます。冒頭紹介いただくのはユニマットプレシャスの加藤さんです。はい、こんにちは。三島マリーナ、ユニマットプレシャスの加藤と申します。はい、お願いします。加藤さんこんにちは。お願いします。こんにちは。もうユニマスさんね、いつもこちらのチャンネルでもいろんなボート紹介いただいてますが、はい、加藤さんも初登場ですね。あ、はい、お願いします。じゃあ早速よろしくお願いします。今日のボート、はい、はい、こちらのボートなんですが、はい、フィンランドのノードスターっていうメーカーの33クラスという船になります。あ、ノードスターですね。あの以前こちらもあのね、私の方も28、はい、それから31クラスあの取材させていただきましたが、はい、これ33は、あ、日本に初めて。そうです ね日本初めてで、まあ、その中でも一回り大きい、はい、一番大きいサイズのノードスターになりますね。いやもうこれね、今までノードスター取材させてもらいましたけど、やっぱこのサイズになるとね、また雰囲気ちょっと変わってね。そうですね、大きさも幅もだいぶ余裕が出てくるサイズ感にはなりますね。はい、はい、加藤さん、今度じゃあの実際船上がってきましたけど、はい、こちら太コックピットですね。はい、こちらも広い。そうですね、まあ、ここの後ろのスペースなんですけども、はい、まずあのこちらクッション引いてもらうことで、まあ、座っていただくこともベンチシートですね。はい、こうまあ3人ぐらい座れますね。そうですね、で、まあ、テーブルも今ついていると思うんですけども、はい、ここでまあご飯とか食べてもらうこともできますし、はいはい、あと使わないときは取り外して、あ、このテーブルをね、そうですね、なくすこともできますので、そうするとこの広いスペースが、そうです、まあ、釣りしたりいろんな遊びでね使えますもんね。はい、この後ろから、まあ、出入り乗り降りとかもできるようにはなってますね。これスイムプラットフォームがすごく大きいですよね。そうですね、だいぶ余裕がある。乗り降りするときもね、あとは下そこ開くことができるので。あ、本当ですか。じゃあちょっと開けてみてみましょうか。ドライブのプロペラとかを、あ、まあ、確認できて。これスタンドライブ艇なので、そうですね、プロペラとここ開ければね、はい、状態見れますもんね。いつでも確認できるようになってますね。はい、あとこのデッキが今思ったんですけど、エポキシ樹脂デッキになりますね。エポキシ樹脂なんですね、はい、これ見た目もすごいおしゃれで。そうですね、まあ、チークのね、本物の木に比べれば扱いもね、はい、多分楽だと思うので。そうですね、洗う分にもすごい綺麗になると思います ね。この船の春のカラーに合わせたグレーですごい雰囲気いいですよね。はい、であと僕ちょっと思ったのが、この今加藤さんいらっしゃる
この太極機とひさしですね、はい、これが結構大きいですね。標準でこの大きさになるのでだいぶ標準仕様がもうこの大きさなんですよ ね、 そうですね。夏も暑さをだいぶしのげるかなとは思います。ここまであるともう軒下っていうのかな、はい、家でいうで雨とか降っても全然平気だし、僕今ここいますけど今日結構天気いいんですけど全然暑くないですもん。これはすごく特徴的なあの、はい、造作だと思います。はい、じゃあ川瀬さん今度ねあの、はい、選手側の方行ってみたいと思います。はい、これ通路は左右あのへあのなんていうのかな対称ですよね。そうですね、幅ね同じ幅になります。はい、でこうウォークアラウンドになっていてで今こう歩いてて思ったんですけどこの手すりの高さがすごい高くて、そうですね、これ安心ですよね。だいぶ頑丈な作りにはなってますね。はい、でまあ本当歩いたりするときはもちろんそうですけどこういった屋根のところにもね手すり捕まるところいっぱいあるので安全です。はい、まああとそこも一応開くようにはなってるので、あそうです、はい、乗り降りの際とかもこれをひねって上に上げると、はい、ここから、まあ、桟橋にね、そうですね、いつぐ乗り降りしたりするのも便利だよって言って、はい、いざ前に来ました。でここはもうクッション引いて、そうですね、ここもう特等席ですね、座っていただいて、はい、もう海の上でゆっくりと、すいません僕ばかりくつろいじゃってはい、ここ特等席ですね。でこの、まあ、取材艇のオーナーさん多分釣りやられると思うんで、はい、こういったところにいろんなロッドホルダーとかついてますけど、まあ、こういったところでね竿を振ったりするのも、まあ、十分な、ね、はい、スペースありますね。そうですね、まあ、今歩いてきてもらったように一周ぐるっと歩ける風にはなってるので、はい、釣りをする分にも、ね、使いやすそうですよ ね、 そうですね、すごい使いやすいかと。はい、じゃあ勝さん今度船内ですね。これはアフトドアがついてるんですね。そうです ね、 ね28はついてなかったんで、はい、31はついてたか、そうです ね、 ね、あとまあ観音開きで両方とも開くので、はい、フルオープンになって結構広い入り口、これ広いですね。はい、でこの中のレイアウトですけれど、まあ、またこれ31とか28と全然違いますね。左舷側にこういうラウンジがシートがあって、はい、で右舷側が冷蔵庫と、あこれ冷蔵庫、そうですね、これすごいですね。2段式ちょっと開けてみますね。本格的な冷蔵庫が、でもここちょうどねこの木調というかね家具、はい、あの船内の木にもしっかりフィットしてて、はい、おしゃれですよね。でここがギャレ、ね、そうですね、ここでまあ料理していただくこともできますし、はい、あとちょうど今充電してるんですけど、これはカメラマンの人のドローンの道具ですね、はい、あの船ねちょっと充電今バッテリーなくなっちゃったんでさせてもらってるけど、こういう陸上と同じように電気も使える、はい、コンセントが、まあ、各場所にいろいろとついてるので、もうこれはでもねあの使いやすくていいですよね、はい、でコンロが IH でシンクがありますよと。一応ここのスペースが、はい、まあ、電子レンジだったりオーブン、あなるほどなるほど、取り付けるのスペースになりますね、はい、これはじゃあオーナーさんのお好みで、ね、うん、そうですね、つけたい機器をつける。ここが、ヘルメステーションですね。そうですね、これはもう立っても座ってもどっちもいけるタイプですね、はい、今座っていただいて分かると思うんですけども、はい、ダンパーが、そうなんですよ、はい、これ今ね座った瞬間すげえ気持ちよかったですけどちょっと僕体重重いんですけど、こうね、これが走ってる時、そうですね、波バンバンって船を叩いても運転席の快適に、そうです、全然クッションでね、これは操船しやすそうですよね、かなり気持ちいいですね。装備としてはどんなあれでしょうかね、はい、そうですね、まずボルボのエンジンになるんですけども、はい、まあ、ジョイスティックがまずついてますので、はい、まあ、こう感覚で離着岸ももうあの前後左右に ね、 そうですね、移動できちゃうから、これもう本当特にビギナーの人なんかね、はい、操船しやすいですよね、簡単にできちゃいます、はい、あとはまあスラスターもついてるので、はい、まあ、横移動もできます、はい、また2機掛けなので、はい、レバーも2個ついてて回転とかもすぐできますね。エンジンがボルボの D4 D4 の320ですね、はい、その2機ですよね。そうですね、はい、でここ今モニターもこれディスプレイ2個ついてますけどすごくね、はい、見やすいし操船は本当しやすいんじゃないかなと思いました、はい、それからこの操船席のすぐ横に扉が、はい、あここですね、はい、あるので開けてもらうと分かるんですけども、はい、じゃあ開けてみます。これスライドドア、はい、おこのまま操船してすぐ横から出ることができるので、
まあ、ロープだったり、まあ、離着岸の時ですね、はい、でもうここをすぐに開けてあげて、はい、もう簡単にロープを桟橋からの、はい、アクセスもできるかなと思います。でこれは左舷側にも、はい、同じように両サイド、はいはい、あるわけですね。どっち側でもね、すぐ。そうですね、入り口は後ろと左右両方あると、はい、あとは走ってる最中ですけども、ここのソファーもお前向きに座れるように変えることができますので、じゃあ先ほどのラウンジ仕様と、そうです、この走ってる時はドライバーがいて、はい、こっちにゲストの方、そうです、一緒に前を向いて座れるっていう感じですね。ここも2人ぐらい座れそうですね。全然座れますね。かなりゆとりあるな感じです、はい、じゃあカズさん今度選手側の方ですね、はい、階段降りていく感じですけど、そちらの説明お願いします、はいはい、まず降りてもらって、A、突き当たりですね、はい、こちらがバウルームに、はい、なります。割と広さもあるので、まあ、横になれるぐらいは広いスペースがあるかなと思います。このベッドのスペースの下ですね、はい、この棚というかこんな立派なのがついてるのあんま見ないですね。そうですね、おしゃれですよね、まあ、そこまでこの中広いわけではないんですけども、小物入れとして何箇所か、ね、はい、入れるようにはなってます。でもこういったところにもこのキーを使ってるんで、すごい雰囲気もいいし、はい、高級感ありますよね。内装はすごいおしゃれな感じにはなってます。であとはここ今降りてって思ったんですけど、高さがね、はい、結構十分なんで ね、全然大人一人立ってても余裕のある高さにはなってますね、はい、で降りていただいて右舷側ですね、右舷側を開けていただくとトイレルームに、はい、なっております。ここもあのバウの部屋と同じように高さが十分ありますから、すごいゆとりあふれるトイレですね、はい、そうですね、トイレも電動になってますので、はい、使いやすいかなとは思います。これシャワーはトイレに別なんですか？そうですね。あ、そうなんですね、はい、シャワールームがまた単体でありますので、はいはい、分かれてるんです ね、トイレとシャワーがね。それこそ今こっち見ていただいている左舷側の扉を開けていただくと、はいはい、お、あ、これシャワー、はい、シャワーだけの完全のシャワールーム。そして僕今座りましたけど、これね、多分すごい立ってシャワーっていうのももちろんいいんですけれど、この本当にね、座ってシャワーしたい人とかは、僕はそうですけど、これは本当使いやすそうですね。であとなんかトイレとはちゃんと分かれてるから、床がねびちゃびちゃになっちゃったりすることも、ね、はい、そこら辺気にせずに使えます、ね、使えるかなとは。これでもね、選手の方今見させてもらって、はい、まあオーナーズルームあって、はい、でまあこれだけありますから、まあゆとりあってね、なかなかいい船内空間かなと思いました、はい、ありがとうございます、はい、実は、はい、もう一つまだ隠し部屋が、はい、隠し部屋ありますので。隠してんですね。じゃそれの場所どこに隠してんですか。そうですよね、がこちらになります。おー、このソファーが上がるようになっていて、はい、ここから出入りをなんとすることができます。シートの下に出入り口ありましたね、これは。おお、そして広い。はい、ここはでもね、すごく広いですね。あの船の横幅全部ね、はい、フルに使ってますから、ここがゲストルーム扱いですね。そうですね、でこのここの入り口のところはちゃんとね、立って降りてきて、はい、窮屈に潜り込むって感じじゃないんで、これよく考えてますね。スペースを有効活用されてるなとは思いますね、はいはいはい、サイドには、窓もきちんとついてるんで、はい、とても明るいですね。あの隠し部屋だからこう、ね、窓もないような部屋かなと思ったけど、はい、すごい明るくて結構開放的な、開放的ですよね、はい、これは驚きました。はい、加藤さん今日はありがとうございました。はい、ありがとうございます。いや、このね、ノードスター、あの今年3月の横浜のボートショーの時にも、はい、26、はい、28、31っていう3手出てて、そうですね、で今日33をここで実物見入れたんで、はい、これまたね、初めて見て素晴らしいボートだなと思いました、はい、ありがとうございます。これやっぱりどんなオーナーがこのボートって向いてるんですかね、はい、遊び方としては。そうですね、基本的に今見ていただいたように中がしっかりとしたクルージング寄りの、はい、まあ、ボートにはなるんですけども、
一周ぐるっと歩ける風にはなってるので。そうですね、はい、ウォークアラウンドになってますね。そうですね、なので、まあ、釣りをされるお客さんも全然使っていただくことができる。そうですね、はい、いろんな遊びがじゃあ使い勝手良さそうですね。そうですね、どちらでも使えるかなとは思います、はい、で今日あの冒頭の走ってる動画あると思うんですけど、あれで何ノットぐらいですか、はい、あれでマックスで38ノット。ああ結構出ますね。はい、くらい出ます。そうするともうそういったね行動範囲もすごく広くなると思いますし、そうですね。いろんな遊びに使えるボートだなというふうに思いました。でこれラインナップはじゃあ今言ったように、はい、ちっちゃいのは26から。そうですね。はい。26から今日本にあるのは、まあ、この33が一番大きい、はい、風にはなってるんですけども、はい、一応来年の予定として42、はいはい、まあ、42フィートですね、はい、のノードスターが入ってくる予定には、はい、これは楽しみですね。そうですね、大きさもまた全然違うと思いますので、ね、全然違うし、それは楽しみなので、はい、また取材させてくださいね。はい、ぜひお願いします、はい、じゃあそういったノードスター、問い合わせの方はですね、こちらユニマットプレシャスさんまでよろしくお願いします、はい、お願いします。加藤さんは中部営業所にいます、三河水戸マリーナです。はい、お願いします。ありがとうございます。